まる道にご注意ください。乗車が向こう側してください。お待たせいたしました。ケーブルカー発車をいたします。お使いください。本日は高尾と断念です。ケーブルカーをご利用しまして誠にありがとう。それよりお手数で211と約6分をかけております。標高472メートル地点にございます。終点高尾山駅でご案内いたします。ご来館して高尾山高尾ケーブルカーバスで高尾山ステーションお客様出発。ケーブルカーウィンドウスターを取りプリーズオーバーカント。本日の終点の方向、高尾山へようこそお越しくださいました。高尾山には約1600種類の植物と約5000種類の昆虫が生息していると言われます。この豊かな自然を守るため、ゴミの持ち帰り運動を行っています。館内にはゴミ箱を設置しておりませんので、空出しで入場してください。終点の高尾山駅より3分ほど歩かれますと、高尾山サルエン野草園が海馬のサルエンでは80年以上の日本サルたちが生活しており、サル社会についての面白い説明を紹介しております。また本日は日本サル学者による高尾山特別公演が行われます。この機会にどうぞご覧ください。高尾山駅に15分ほど歩きますと、天狗に親しまれている高尾山薬王院がございます。ケーブルカー中間線を接しています。反対側車両の大間方向、こちら側車両、帯広から停止しています。これより先、勾配が9回、高速を適切に守ってください。また、座席側に置かれました手回り金縄にも十分ご注意ください。終点の高尾山駅より15分ほど歩かれますと、天狗で親しまれている高尾山薬王院がございます。こちらは信号紙で違うなど大混雑で、成田山、川崎大師と並び、関東三大混雑の一つとなっています。高尾山駅よりさらに40分ほど歩かれますと、標高599メートル、高尾山山頂に到着をいたします。また、終点の高尾山駅に併設されております高尾山みかじは、毎年恒例の高尾山こけし祭りが開催されています。今年も津軽こけし祭から約500作品のこけしが高尾山にやってきます。東北全12系統のこけし作品をする貴重な機会となっておりますので、この機会にどうぞご注意ください。勾配が急になってまいりました。
ただいま通過しております方は、阪急電車18発、ケーブルカーといたしましては、日本一の急行のみです。終点高尾山に到着です。この口は進行方向左側のドアが開きます。また停車を際、車両がありますので、止まるまではそのままでお待ちください。お荷物などお忘れ物ないよう十分ご注意ください。Thank you for riding with us, driving at Kaosan Station. Doors are left side.